番線から18時30分の発車です。なおこの列車終点米沢に着きますと折り返し列車になります。それほど終点米沢でこの後終点の先のお伝えがきます。おりませんがご用の可能性がございます。ご乗馬しながら時間を山中線の上からご指定ありがとうございます。終点米沢窓口がここまで。マジです。